最強エンジニア社長の菅沢です。今日はですね、プログラミング初心者でもどうやったらプログラミングできるようになるか、これは僕断言するけど、もう学生でも主婦でも本当誰でも書けるようになるのも全然できるんで、なんか最初に怖くてなんかできないんじゃないかなとか、特殊な能力すぎるんじゃないか、魔法じゃないかと思うんだけど、やれば全然、やり方次第全然簡単、それを教えていきます。やる方法の選択肢として学校、会社、短期スクール、独学っていうのがあるんだけども、まあ、一番お勧めできないのが学校です。学生時代情報系の学部で、卒業の時にできたのも1割ぐらいしかいないので、もうほとんどできない、遊んでばっかりとか、もう学校の教え方も良くないし、でも 毎年100万以上払ってやるってすごいもったいないことなんで、学校入るのやめましょう。次、会社ですね。会社は未経験の採用してくれるところはたまにあるんだけど、結構やばい、それで採用する会社ってやばい会社がやっぱり多いんで、もうブラックで鬼のようにやれっていうので、それで覚えさせるとか、あるいはもうそもそも悪いことしてる会社とかが結構多いんで、これもおすすめできないです。まあ、次、短期スクールですね。これ実は一番おすすめで、一番手っ取り早いと思ってます。短期スクールっていうのは半年間で30万かかると。うちの事例で警察官の人が30歳ぐらいで辞めて、これ通いまして、ジーズアカデミーのところに通って、でそれで半年大体できるようになって、ワークスアプリケーションという会社に転職して 2,3 年やってうちに来たっていう事例がいて、何人かいます。実際に実績も出てるので、これはやっぱり短期的に成果が出るって分かりやすくて、手っ取り早いなというふうに思いますね。でメリットとしては、質問できるっていうのは大きいね。もう分かんないとこは分かんなくなるんで、調べ方も分かんないってあるじゃん。シンプルに聞ける、何が分かんないか分かんないけど、ここで止まっちゃったみたいなことは聞けるっていうところと、あと仲間ですね。仲間やっぱり何か友達ができて、あで一緒に作ったりすると、自分だけサボるわけにいかないなとか、励まし合ったり、あいつも大変そうだなっていう中で、じゃあ自分も頑張るのって結構大きいと思うんですね。であとも強制力っていうので、やっぱり自分がもう毎週この日に行かないといけないとか、あと何十万も払っちゃってるんで、帰ってこないともうこれ覚えざるを得ないなみたいな強制力が働くんで、やっぱり結構できるようになる率が高いかなというふうに思います。デメリットもシンプルですね。お金が30万かかっちゃうんで、結構必要で30万で、あとまあ仕事があったりすると、仕事が忙しくなっちゃうと行くのやめちゃったみたいな、これで仕事を言い訳にサボっちゃう、終わりになっちゃうケースが相当多い、うん、っていうとは、まあ、シンプルに時間がやっぱり半年間かかっちゃうとか、あるいは人によっては1ヶ月でできたはずなのに半年かかっちゃったよみたいなこともあるんで、やっぱ自分のペースでやれないっていうのがデメリットになってるかなということで、おすすめなんだけど、まあ、これも買っちゃう人ということで、今回はあえて一番、もしかしたら辛いと思われるかもしれないけど、独学、厳しいと思われてるかもしれないけど、独学についてやり方、一番効率よく手っ取り早くやれる裏技を紹介したいと思います。一番今日強く言いたいことは、学ぶっていうことは難しいとか苦労するんだってみんな思ってるんだけど、これもう大間違いで、楽しんでください。楽しいことだけやって覚えましょうというので、プログラミングってそもそももう楽しいもんなんで、これもう絶対楽しむんだっていうふうに決めてください。親にパソコンを教えるのと同じだと思うけど、やっぱそういう本を渡して、上からなぞって、なんかマウスの使い方とかプリンターのやり方とかってみんなやるんだけど、つまんないじゃんそれが。だからもう嫌になっちゃうわけですね。だから親にパソコンを教えるなら、もう僕だったらもう YouTube の言われる私終わり、あるいは Netflix でもいいかもしれないし、マインスーパーでもいいかもしれないんだけど、もう何でもいいからとりあえず楽しませる。で毎日なんかやりたくなっちゃうなってなる。そうすると、あれこのアイコンなんだろうってなったりするんで、で触ってみたら、あこうなった、まあいい、今日はいいやみたいな感じで、ちょっとずつちょっとずつ楽しみながら覚えていくと、いつの間にかできるようになってた。これが一番いいパターンなんですよ。プログラミングも全く一緒なんで、もう楽しいことやって覚えるんだと。じゃあどうやったら楽しいことやったら覚え、やりながら覚えられるんだってことなんだけども、まあ、この一番おすすめの言語、最初にやる言語ですね、プログラミング言語、GAS っていうのがあります。 Google Action Script って言って、 Google が作ってるやつなんで、まあ、安心すぐ動きます。まあ、Google のスプレッドシートってあるね。あれの関数が作れるみたいなことね。特殊な関数みたいなのが作れるようになってて、それがプログラミングの入り口になってるんで、一番簡単な言語なんですよ。ちょっとしたなんかおばちゃんでもね、Excel のマクロだったらできるよとか、関数だったら書けるよって人いるよね。誰でも結構できるようになっちゃうんで、ここまでは本当にもうこれ挫折する人はいないです。で、特徴としては簡単で、自由に何でも作れる。まあ、要は、教材とかだともう自由もないし、Google の上では何でもできる自由度があるというのと、あと、シンプルに仕事で使える。画素を知ってれば結構複雑なことできるんで、会社の社員があるとき、ランチに、うちは差しランチの制度があって、ランダムにランチに行かせるんですよ。だけど、一回行ったとしてはもう行かない。毎回新しい人とだけランチに行くっていうのを制度を作ったら、気づいたら社員増えたときに、
インターンが2日かけてやってますよね。俺だったらこの Google のガスで自動化するスクリプト作れるよって言ったら、うん、じゃあ社長お願いしますなんて実際に半日かけて作ったんだけども、まあ、その時にあのガスをこう勉強する、ガス自体を学ぶとこから納品まで作り終わるのが半日でできちゃうんで、そのランダムにセットするし、同じ人と行かないようにするみたいな、これ簡単だなと思ったし、楽しいし、作ってて、で実際使えるし、で他の言語もまあいろいろあるんだけど、まあ、JavaScript とかサーバー系だったら PHP とかあの Ruby とかいろいろあるね。でアプリってのは Swift とか Kotlin とかっていうんだけど、あのスマホのアプリを作るための言語で、これどれもやっぱり最初にやるとしたら結構難しい、まあ、JS はもうなんとか JS、なんとか JS がなんとかクエリ、JQuery がなんだとか、なんかもうういろんなのがあるんで、みんな好きなんだ、JS が、JavaScript が。なんで、もう分かんなくなっちゃう、不安になっちゃうんです。なんかもういっぱい多いのなんなんていうので、なんでおすすめできない。で、PHP とかのサーバー系は、まあ、環境構築があるん で、環境がなんか Linux がどうとか、Apache がどうとか言い出すんで、なんかそういうのもいっぱいそれも出てくるんで、大体そこで、いやーもうできないわってなっちゃうのが多い。でおすすめできないですね。で、アプリはもう一番難しいです、これは。なんで、もう一旦忘れましょう。なんでガスがおすすめだよという感じだね。ガスで学べるのは本当に if 文とか for 文とか、あるいはデバッグしなきゃねとか作ったら、あとは俺できるかもって自信、その辺をガスで身につけます。基本的なプログラムの基礎、その後この専門的な言語に行っていけばいいよっていう感じです。じゃあガスでどうするかっていうことなんだけど、まあ、まずその最初にコピペ、もうあのネットから面白そうなソースを持ってきてコピペして動かすと、あ動いたみたいな、それだけで結構楽しいんで、コピペして動かすということをやってください。サンプルが転がってるんで、これ面白そうだなと思ったら、あの例えばオセロとかね、オセロができるスクリプトですみたいな、それが動いたんだよ。でそれをもう繰り返してもいいです。10個20個はこれも動いた、これも動いた、楽しいみたいな、でそれ楽しむっていう感覚が大事ですね。コピペしてるうちに、あれこれいじったら面白いかもっていうのが出てきます。例えば実用的に使える、普段使えるものとしてランチを決めてくれる、30個店を好きな店を登録して、今日のランチここっていうのをネットで転がってたりするんで、それを持ってきて動かすと、動かしてるうちに、あれこれ絶対行きたくない気分の時もあるな、カレーは嫌だみたいな時あるなっていうふうに、第2項まで出してくれたらどうだろうと思った時に、自分でそれを初めてやってみる。今まではコピペしてただけが、これをこう変えたらどういけるんじゃないみたいな思いついて、初めてやってみると、いけたーみたいな、結構いけそうじゃん、2個目を出すだけだったら、はい、それをぐらいでいいんだよね。それで、ああ、なんか実際自分が使えるし、便利なものができたっていう感覚、で自分のアイデアが活かせたって感覚、それが楽しいんですよ。うん、それを本当にまず掴んでほしい。それ掴んだら、もうずっとその後楽しいんで。あと、じゃあできれば、もう全くゼロから新しいお題を自分で考えてみて、ゼロから作ってみたらどうか。まあ、最初それでもコピペでいいですね。ゼロからこれ作ったらどうか、似てるやつコピペで始まっていいんですよ。始めて、もうそれをとにかく繰り返そうよ。で、ガスでなんか自分が思いついたものをなんか全部作ってみたわとか、もうなんなら仕事で使えるじゃん、これっていうのもガスで作ってみたっていうのを繰り返して楽しいな、慣れてきた。あ、なんかこうやったら作れそうだみたいなことを感じられるようになってきたっていうのを、繰り返し繰り返して、ある日、あ、もうガスは怖くないな。あ、これプログラミング基礎もできてるなって時は来ます。この時には、なんか if とか for とか、なんかあと関数の呼び出しとかも大体使えてることになってます。これが終わった時には。ということでガスを卒業しましょう。ガスは簡単なんだけど、まあ正直ガスだけでプログラマーとは言えないんですね。ガスは、まあスクリプト簡単な Excel の延長だよねみたいになるので、ガスのプログラマー募集ってあんま少ないです。だけど、プログラマーの基礎はもう怖くない、楽しくなってきてる、できる気がしてる。そこから最短にプロになるにはどうすればいいか。やっぱり実績が大事。ガスでは無理です。実績っていうのも仕事の実績ないので、これが作ったんですって実績が大事です。その次、ガス卒業してどの言語をやるかっていう話なんだけど、転職サイトから調べてみたんだけど、どの求人が多かったか。で、Java が一番多くて PHP、JS っていう JavaScript っていう順位になってるんだけど、まあ、実はこの Java っていうのには JavaScript も入っちゃってるんで、うん、多分僕の直感としては、この下ぐらい、JavaScript の下ぐらいが Java かなというふうに思ってます。なので、おすすめは PHP か JS です。で、Python とか Ruby っていうのは、結構こう、なんだろうな、ビジネス的っていうよりは、プログラムが好きだとか、技術が好きだっていう、結構意識高い人たちが使ってる傾向があるので、逆にこればっかりやってる会社っていうのは意識高い人が集まってるので、未経験採用してくれるかとか、やっていける自信っていうのは結構なかったりするので、こっちはね、どっちも使ってるんですよ。初心者だらけの会社もあれば、結構レベル高い会社でも使ってたりするので、この2つがやっぱおすすめです。この2つもどっちでもいいです。ぶっちゃけ。なんか直感でもいいし、サーバー
サーバーがいいかなと思ったら PHP だし、なんかブラウザで動いたらいいなと思ったら JS。で、どっちでもいいんだけど、まあどっちか決めてって言われたら、まあ JS かなというのは、やっぱサーバーっていうのはやっぱりこうサーバー系 PHP っていうのはサーバーのセットアップが必要なんで、これがなんかいろんなソフトが必要で結構戸惑うことが多いので、うん、だったらそこに挫折する可能性があるんだったら JavaScript だけで動く。で、例えば天気予報を教えてくれる API とか、この JS から叩いていけるんで、サーバーも誰かやってくれたり、するんだね。なんで、まあ、JS でいろんなところとつながりながら、つなげながら、自分のブラウザで動くものを作るっていうのができる JS が一番簡単かなというふうに思う。仕事もいっぱいあります。実績を作るために何か作ろうということで、まあ、例えばランチのもうマップにしちゃおうみたいな、さっきのやつをマップにしちゃおうとか、自分の趣味があるマニアックなやつの掲示板作ったら面白いなとか、デザインもちょっと凝ってみたいな。あとはもう友達を管理する。まあ、それなんか実用的なのが大事ですね。なんか自分が使いたいな、ちょっとしたことだけど自分がなんか楽しく使えるなみたいなのをやるとモチベーションにもなるんで、それをしっかり実際に作る。企業側から見ても、あ、やっぱ自分が好きで自分が作りたいものを作ってきたんだ、こいつはと。ただテキストをコピペしたとか、そうじゃなくて、あるいはこれやったら就職しやすいから作ったみたいな難しいことやったんじゃなくて、なんか自分が好きで使えるものを作ったっていう。全然違うんですよ、見栄えが。これを JS で作るっていう。あ、JS でこれ全部できます。なんかこの、これサーバー必要なんだよ。サーバーをやってくれるサービスがあったりするんで、それと繋ぎ込んだら作れたりするので、JS だけでできちゃいますと。まあ、PHP でもいいんだけど、こうなんかね、自分が面白いなと思うのを作りましょうというような感じです。ちょっと実際にリリースしましょうと。やっぱね、GitHub にね、ソースだけあっても説得力ない、うん。なんかでもコピペして置いてあるんでしょっていう感じなんで、いや、GitHub のソースはこれです。で、サイトはこれですって。あるいは、ブラウザで今見せますみたいな。あ、なんか使えるじゃん。実際使えるもん使いたくて作ったんだね。実用的なの作ったんだね。リリースまでやったんだね。これはやっぱり実績になるんですね。ちょっとした仕事に近いぐらい実績になるんで、そこまでやりましょう。で、それを5個もアップしておけば、できますよ。で、最初に困ってる。まあ、ちっちゃい会社、10人、20人の会社とか、あとまあ、大手であってもエンジニアが全然いないんだと困ってるって時に、5個ぐらいあると、採用されたりするんで、ここで未経験の壁を突破して、で、その後仕事でブランド書き出したらもうあっという間に成長していくので、おすすめですね。この形が一番最短でプロのプログラマーになるという道になると思います。最後になるけどね、やっぱ俺もね、今いろいろできるようになったけど、やっぱり学生の時とかも最初の1年目なんかは全然わかんなくて、何がわかんないのわかんない。けどなんか模写して書いてるけどわかんない。絶望もあったんで、やっぱみんな簡単じゃないし、挫折仕掛けるんだけど、絶対誰でもできるようになるんだよ。でもさっきのガスなんかはもう本当にそこらのおじちゃんでも全然できるんで、諦めないで楽しむ道、どうやったら楽しいっていうのをやっぱりいかに早く見つけて、あ、これ楽しいなっていうのを見つけて活路を開いていくかとなるので、無理せず、なんか難しいことやってとか無理せずですね、あ、これやってみたいなと思える何かを掴むっていうのを最優先にやれば絶対にあなたもプログラムできるようになります。全ての人は最初未経験なんで、ちょっと最初辛いんだけどやりきった人がやっぱりプログラムをエンジョイできる、うん、だからもう今覚えた人は楽しいですよ。年収もすごい高くなるし、エンジニアにも足りないから自分の好きなものを作れる、あるいは飲み屋で行ったら、あ、自分が作ったアプリ使ってるみたいな、あ、それ使ってましたって言ってくれる、こんな幸せなことないので、プログラマーって本当に楽しい仕事なんで、ぜひこのね苦労を突破して、楽しければいけるんだよね、そこ突破してできるな俺っていうところまで、ね、どうしよう、諦めないで頑張ってくださいと。全国のエンジニアの声を集めて面白いことをやってきます。チャンネル登録お願いします。